はい。皆さん、こんにちは。今日もガチマッチガチあさりやっていきたいと思います。なんかいきなりくしゃみごめんなさい。なんか、ちょっと、ミスってたっていうか、多分、ゲームしてる時の音声もなんか勝手に録音しちゃってたみたいで、なんか変なこと喋ってないといいな。はい、モンガラキャンプ場で、マニュコラ、ちょっと初めて使ってみようと思って。ちょっとね、この前にスパッタリで何敗かしちゃったんで、ちょっと牽制でカーリング投げて、ちょっとこれ変えてみようかなと思って、あ、ローラーがいる。なんか牽制にカーリング投げれて、なんか、あっちにもいる。来るかな？来た来た。牽制のカーリング投げて、こっちはどうなった？ああ、危ない。落ちる。ロボットボムの音がする。7個。よし！あ！味方のカーリングナイス。これいけるでしょう。おいしょ。どうも、こんにちは。やられちゃったけど入れられた。よし、先生と。あっちガチあさりがあったからね。この間に挟んで仲間がやっつけてくれるかな。ナイス。オッケーだね。ナイス。ちょっと塗っといていないよね。見てみといて。ナイス。でも、無理に突っ込まない。あっちにいる。ちょっとこっちで先にいないよね。いる。ナイス。これちょっと時期尚早だったかな。ちょっとジェッパが、もうちょっと早くやっときゃよかったな。自分で運べばよかったね。ちょっとね、ジェットパックをスペシャルで持ってる武器使うの初めてだから、ちょっと緊張。でもこのカーリング投げられるのが好きだから、どこだ？上かな？上だね。よし、ここ一回下がって、カーリング投げておく。一個だけだからカーリングですぐ牽制して、ちょっとスペシャル貯めたいな。来るべき時に備えて。上だね。死にたくないから。あ、仲間が。あの人9個持ってるな。私いるから、どうするだろう。投げようかな、私。あ、もう取った？じゃあ私はガチあさりにして、とりあえずどちらかが生き残ったらね。ナイス！ナイス！ちょっとあまり貢献できてなかったけど、まあガチあさり運べたし、仲間が強いな。ちょっともう、今のうちに防衛に努めておく。今来ても私いるよ。いる。こっちこっち。どっちから来る？うわ。あそこ隠ってた。あれだ、祈ってたんか。化けでか。いるよ、いるからね。どっちから行こうかな。これ最悪入れられたとしてもあれだから、こっち塗っとこうか。降りられた。でもこいつを倒しておく。こっちも押さえておく。雨でやられるけど、なかなかナイス。最低限で抑えられた。と思う。いや。
あと30秒だからね。なんとか。こう、落ちてるアサリを回収。なるべく知らない。よっ、誰か仲間をやっつけてくれた。挟む。イカシフィアの音がする。もう大丈夫そうだね。投げたけど、もう勝てるね。よし、とりあえず一勝です。仲間が強かった。なんかもうちょっとジェットパック練習したいな。ガチアサリにスペシャルのジェットパックっていいかもしれないよね。なんかひびも2つ入ってる。なんか、そうだ。昨日のも夜やってて、昨日矛 B プラスまで行ってて、確かひびが3つ入ってて、やばいかもって。キープライン超えてて、あと2勝か3勝かなって思ってからの3連勝で、また矛は A に戻ってこえたので、とりあえず、アサリもなんかうまくいって、A マイナスにして、矢倉エリアに集中したいな。さあ、やっていきましょう。河川敷。味方に。私は筆が嫌いだから。低い、低くない。ここにいる。あ、ナイス。不要なスライドはしない。ナイス。どっちから来る？こっから来るかなって思わせておいて、一回引こう。ちょっと小高いところから。ジェッパがあるけど、アサリはなくなった。二人人数不利だからちょっと、今無駄に動かない。仲間がちょっと戻ってきたね。見てるよ。どこいる？ナイス。アサリを止めた。どこだ？よし、危ない。スピアが多分私を狙ってると思うから、私9個なんだ。見られてたからさっきの。ちょっと9個だし、しばらく動向を見ながら来てる。ちょっと見ながら、この人の動き見ながら降りて、後ろからズドン。アサリ持ってないんだな。ここにいると狙われるかな。ここか。ここで渡されてもな。ちょっと、スペシャルで打開できたらいいんだけどな。どこも、いや、安全なとこないわな。どこ行った？後ろか！くそ！いや、でも、いや、敵アサリか。敵アサリ。いや、でも、なんとか。ナイス。これジェットパックまだ貯めてちょっと打開楽にしてあげたいな。いる。ついていこう。えらいことになってる。突っ込みすぎたな。ちょっとミスったな。一人だから、こっちが人数不利だから。人数ちゃんと確認しておかないとね。動きを見てから。
取りに行こうとしてる。相打ちでもいいから止める。ナイス。ここまで来るともう、なんか一個入れたもん勝ちみたいになっちゃうね。ナイス仲間ナイス。これいい感じ。でもまだこれではあれだから、今のうちに焦って掘り込みに行かずに、ちょっと相手にとって動きにくい状況を作っちゃおう。ナイス。あと48秒。多分、必死で攻めてくると思うから、この隙に私のこの9個を生かしたいよね。これで追撃させない。入れさせないよ。ナイス。あとはなんとか頑張ってる。よし。ナイス。これね、このキワキワからのジャンプでゴール。ナイス。ちょっとあれ、バレなかったのが奇跡に近かったわ。でもちょっと、ジェッパーうまく使えたかな。途中後ろちょっと回り込まれて気づかなかったけど、あさり止められたし、あさり止めたんだったっけ。あさり止めたのは普通に打ち合いで止めたのか。さあ、ちょっと調子に乗って第3試合目も行っちゃおうと思います。今日こっちは雨なんですよ。もうそろそろ梅雨入りかな。なんか先週末ぐらいに九州だったかな、長崎どっか、まあ、九州のどこかが梅雨入りしたって聞いたんだけど、他のとこどうなんだろうね。はい、また河川敷ですね。はい、またマニコラで。ちょっとしばらくマニコラ使おうかな。こうね、仲間の動きを補助して、ちょっと見る。危なっ。なんかいるか。もうアサリにするの。向こうあれか、もしかしてジェットパックばっかり。よし、ちょっとでも一人いないな。使っちゃおうか。どうしよう。やられちゃったな。もったいない。意味なくとりあえずあれから逃げようと思ってだけど遅かったな。先生、ちょっと集める。縁ね。縁が、なんか塗ってあったつもりで塗ってなかった時のこの、焦燥感ね。あそこにいる。投げて。落ちる。えい、追い込む。大丈夫そうかな。こっちにいるね。来るかな、こっちから来るかな。私は警戒して。大丈夫そうかな。飛んでたんかな。あそこで仲間が戦ってる。
あ、これは勝てんわ。死なないことの方が大事。ちょっと自陣に逃げる。誰か、アサリ作らないかな。ちょっと様子を見て。相手一落ちだな。この状況いっちゃう？マジ。もうちょっとじわっと近寄ってきたら使おうと思って。これやばいな。まずい。入れられちゃう。まずいな。ナイス。いる。いるね。ナイス。強いな。後ろからちょっと引いたところで見てる。これ今使い時か？おい。完全には乗れなかったけど。これ近寄れないな。あー、危ねえ。くそー、いけたのに。悔しい。これは、いけるか？ナイス。ダメ押し1点。1点じゃないな、3点か。ダメージだけしか当たらなかった。くそー。いやーでも、いい。残り30秒でこの状況いい。逆転させないようにしないとね。これは、攻め続けられる。あさり回収しておく。これは、ダメ押しのゴールを、入るんだな。よかった。ナイス。マネコラいけそうだな。これからちょっとアサリマネコラで頑張ってみようかな。ちょっと私、筆系パブロ北斎ちょっと苦手。そっちを持とうかなと思ったんだけど、10パ確かあったよね。北斎ヒューだったかな。パブロヒューか。どっちかな。まあ。いや、でもよかった。ということで、面白かったらチャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。